はい、どうも、柴田です。今日なんですけども、まあ、ちょっと暑い日がね、最近続いてるんで、まあ、こんな暑い夏に、まあ、ふさわしい、まあ、ちょっとねお話をしたいと思います。まあ、一応俺の、実体験体験談なんだけどもね、2年前ぐらいの話で、富士の樹海にとある YouTuber と一緒に撮影しに行ったのよ。で、その時の話で、ただこれちょっと動画にしてなくて、俺もしてないし、そちらの YouTuber もしてなくて、で、その要は世に映像は出回ってない話なんだけど、現地集合で、で、ちょっとね、富士の樹海なんだけど、ちょっと長野県寄りで、まあ、樹海の入り口で、まあ、一応その、待ち合わせというか、まあ、俺こっち側柴田側の人数は俺とカメラマンと、まあ、あと一人友達みたいなのがいて、で、まあ、雑用してくれる友達で3人で、で、俺とコラボする YouTuber は2人で、で、まあ、2人組の YouTuber だから、で、まあ、ちょっと、大人数だから、まあ、現地集合しようって言って、まあ、樹海の入り口みたいなところで一応その現地集合で待ってた。で、まあ、時間結構遅くて、まあ、もう電車もないような時間だったんだけど、まあ、俺らは先に着いて、まあ、待ってて、で、その一応その約束の時間に、その来るっていう予定のね YouTuber をね待ってたわけだ。で、まあ、真っ暗で、まあ、一応スマホとかいじりながら待ってて、で、まあ、ほどなくしてね、約束の時間からまあちょっと2、30分過ぎてほどなくして、まあ、こう遠くからねこう2つの明かりがファーッと近づいて、ザーッと、で、あ、すげえ、なんか1台車来たなと思って、すごいスピードなの、すごいスピードでガーッとこうで近づいてくる。で、おーって、で、まあ、もう本当にすぐにワーンワーンってこう目の前に止まって、タクシーが止まって、おーって言って、タクシーだって言って、で、ああ来たかなと思って、なかなか出てこない、その中から人が、で、あれと思って、うんって言って、そうしたらゆっくりドアガチャッと開いて、で、その二人 YouTuber 出てくる。さあ、何も言わないんだ。じゃあ、おはようございますだ、おはようございますみたいな、今日よろしくお願いしますみたいななくて、何にも言わずに一人出てきて、で、すごい顔色がめちゃめちゃ悪い。で、しかもちょっと震えてるみたいな感じで、明らかに様子がおかしい。で、もう一人出てきて、で、そっちの二人も何にも言わずに、はぁみたいな感じの様子で、あれみたいな、どうしたのどうしたのみたいな感じで、で、まあ一応その後輩だったから YouTuber が、まあ、タクシーのお金俺が、まあ、出すから、あれは行ってって言って、カメラマンに、そのタクシーのうんちゃんのところ行ってもらって、で、領収書出してもらっていいですかって、お金私が払いますって言って、行ってもらったんだけども、タクシーのうんちゃんもなんかぼーっとしてるんだ。で、何も言わない、みんな何も言わなくて、あ、どうしたのどうしたのって言って、で、まあ、みんな集まって、何かあったのって、で、話を聞いてみたの。そしたらなんかその二人の YouTuber がね、いや、ここに来るまでになんか変なことがあって、っていうかやばいことあって言うんだ。で、話聞いてみたら、まあ、一応その終電に近いあの電車で、まあ、その JR の駅まで、来て、で、そっから一応その入り口、待ち合わせしてた入り口まで結構距離はねあったの。だからその駅で降りて、で、そっからタクシーで、その場所に向かうことにした。で、その駅で降りて、で、タクシー捕まえて、ここまで行ってくださいって言ってタクシーのうんちゃんに伝えたら、まあ、タクシーのうんちゃんも、あー分かったよ、ここでねって言って、で、普通にこうタクシーをうんと走らせた。で、まあ、最初、まあ、車内でね、その2人の YouTuber はお話ししたんだけども、まあ、ちょっと時間も遅かったし、まあ、撮影長くなるかもしれないから寝とこっかみたいな感じになって、まあ、2人ともこううつらうつらこう少しずつこう喋らずこうなんか、まあ、うとうとし始めて、
し始めた。でそしてこうなんかちょっと経った10分ぐらいか15分ぐらいか経った時になんかこうガタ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 ってガタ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 って車内揺れるからなんかこうふと起きて、で周り見たらなんかこうすごい道がね舗装されてない道で、でなんかこう周りにこう鬱蒼と木が茂ってるって、で要はその農道みたいな地元の人が使うようななんか農道みたいなのに入ってて、あれみたいな、あれみたいな、あれこっちは道合ってるんですかって言ったら、なんかタクシーのおんちゃんが、あれいやなんかちょっとあれおかしいなみたいな、ちょっともしかしたら道変な道入っちゃったかもしれないですねって言って、あれ大丈夫かなみたいな感じで、でなんかまあ隣に起きて、なんかもう本当に真っ暗なさ山道をさ、ヘッドライトだけの光が照らしてて、でもそのねそこをねザッカラガタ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 ってこう進んでる。でまあでもタクシーの運転手曰く、まあでも方向は合ってるんですよね、方向は合ってるんで、まあこのまま行けばなんとかなると思いますって言って、でまあ言うんだけど、いや大丈夫かなみたいな、時間もね約束の時間あるしって、で不安だったけど、まあ乗ってたらしいのよ。でまあちょっとその山道を走ってたらね、そのヘッドライトがこう照らすその奥にね、なんか一台車が見えた。で、あ、運転手さんあれ車じゃないですかって言って、で運転手さんが、あーそうですね車ですねって言って、まあ、止まってますねって、じゃあ車にの人にちょっと聞いてみますかって、もしかしたら道が間違ったかもしれないん でちょっとあそこの車の人に聞いてみましょうって言って、でまあ車わーっとこう近づいて、前に止まってる車、ただねよく見たらなんかね人がねもうなんかずっと乗ってないようなすごい汚くて、で周りに毛も草もねこう生い茂ってて、あれ運転手さんあれ放置されてる車じゃないですかって、だからその車が放置されてる状態、完全に放置されてる状態でもう長年そこにあるみたいな、塗装も剥げかかっててみたいな、そういう車だったの。だからああそうですねみたいな感じだって、ああじゃあそれは乗ってないですねって言って、でまあしょうがないで、まあこう近づいていって、あでもまあ見たらもうそうなの、放置されてる車で、でもうしょうがないから、もうじゃあ通り過ぎようって言って、まあでも道がすごい細くて、もうだから放置されてる車の横を短い山道ね、短いこの細い山道のこの放置されてる車の横をこう抜けるようにしてね、あまあ徐行で最徐行でこう横にねグーってこうこう通ったら、そうしたら横に座ってた YouTuber が「見るな!」って、「えっ何何?」って言って「何?」って「でも見るな!」一応言い出すの「何?」って言って、で一応だから見るなっていうか、何何何何ってこんな感じだって、でそのタクシーのうんちゃんもまあでも見ないわけにいかないから一応まあちょっとこう説明してこんな感じで、でもう本当に横の車放置されてる車と5センチぐらいの距離をこうって通り過ぎて、でちょうどその放置されてる車とタクシーが同じぐらいの距離同じぐらいのこう位置に差し掛かった時にドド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 ドンって音がする。まあ窓からパワーウィンドウからドドドドンって音がして、うわーってこうなったら見ないわけにはいかないから、パッと見るとね、その放置されてる車のパワーウィンドウが開いてて、でパワーウィンドウからその上半身裸で血だらけの女がね、窓をねこっちのタクシーの窓をドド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 ンと叩いて、でもうタクシーもびっくりしてうわーってなって、こうグーンってもうものすごいスピード出して、で山道の中グーンってもうスピード出して、で、まあ舗装されてる道に出たから、そこがうーんって曲がって、で出て、でガーって来て、もう俺らと待ち合わせてる場所に着いたということなんだ。でもう舗装されてる道に出て、えあれ何だったんですか何だったんですかねみたいな、やばいじゃないですかみたいなっていう話になったんだけど、っていうか運転手さんなんであんな山道に入ったんですかって、なんであんなよくわかんない道に入ったんですかって運転手さん聞いたら、いや私はお客さんにね、そこ曲がってって言われたから
その道に入ったんですって。だからお、まあ、こっちの道なのかなと思って入ったんですけどもって言うんだ。でもその YouTuber たちはいやいやいや僕ら寝てました、僕らもうちょっと話してもうずっと寝てて、で気づいたらその参道だったんですよ、私たち何も言ってないですよって言って、あれおかしいな、私は確かに曲がれってあの言われたんですっていう話があって、で結局そんな状況でもう二人ももうテンションだだ下がりで、しかも本当に怖いことがあったから、これもうちょっとダメだなと、これちょっともう撮影できないなと思って、一応まあ夜が明けるまで待って、でそのタクシーで、まあ帰ってもらって、僕らも僕らで撤収して、で結局その晩、樹海で動画は撮んなかったっていう、はいっていうことがね、2年前にありました。はい、そんな感じで、まあ、柴田がね、一昨年の夏にした、まあ、僕はした話じゃないけども、まあ、ちょっとした、奇妙な体験のね、お話でした。